そうだよね。どっちや。こっちか。こっちのような気もするし、こっちは背が高いような気がするし、これはちょっと違うような気もするし、これのような気もしないこともないし、どっちなんだろうか。人が見えない。どっち？これか？父ちゃん。早く。父ちゃん？この人父ちゃんか？どうしよう。この人父ちゃん？間違った。やばい。